格好でボケましょうのコーナー。さあね、こうやって毎回毎回お笑い力を鍛えてますけどもね、ちゃんとここで学んだこと、他のなんかトーク番組とかいろんなことで発揮してる？ミルキー、はい、ほんま？最近手応えあった、なんか喋って受けたやつあるか？なさそうやな。こうやっていろいろ特訓してんねんから、ちゃんと発揮するように。はい、わかりましたね。さあ今日のお題はこんな日直は嫌だ、ね、これから皆さんには学校の日直としてボケていただきます。さあそれではできた人、はい、行きましょう。さやねーのこんな日直は嫌だ。今日の日直は僕です。ちなみに僕は遠隔操作されています。いや怖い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 、誰の仕業やねんそれ。いや動きもあってね、行こうヤグラ。さあヤグラのこんな日直は嫌だ。あ、ちょっとゴミ捨ててないやん。今日の日直誰？俺だ。しんどい日直やな。ただクラスが明るなる可能性もある。明るくします。はい、行きましょうか。はい。吉田の、こんな日直は嫌だ。皆さん、今日はもう一人の日直がブスなので私はやる気ありません。いや嫌なやつやな。しどっ。学級崩壊や、そんなもん。本気じゃない、これは。口に出しては言えへんけど、あいつほんま心では思とるやつやね、あれは。さあ他、やぶした。はい、うん、やぶしたの、こんな日直は嫌だ。今日は週が日直やから5分前集合でちゃんと机に教科書準備しとかないと、遅刻にして内申点下げてやるからな。あー、もう序盤ごめん、分かれへんかったよ。私も分かんなかったです。分かれへんかったから、もう序盤分かれへんもんは後半絶対分かれへんから。誠に申し訳ない。あー、すごいな。謝罪は認めるわ。さあどんどん行こう。ミルキ、はい、行きましょう。こんな日直は嫌だ。1班の班長と3班の班長がキス。もうどんな日直やねん。なあ、はい、王様ゲームちゃうやろ。そんな感じの日直っていう、日直になったらそういうことができるっていう。もう下がりながらいろいろ足していくな。おた、はい、さあおた、おた、はい、おたのこんな日直は嫌だ。起立、ヘイ、タクシー。いや呼ぶなお前。そのまま帰るつもりか。帰るつもりでした。帰ったらあかんやろ今から。14年から、はい、